皆さんこんにちは、国とこないんです。こうして皆さんとお会いできたことに感謝いたします。七色香り本舗さんの6月度上旬の出店が一つ決まりましたのでご案内いたします。イベント名、荏原神社天皇祭。日程は2023年6月2日の金曜日から4日土曜日まで。開催場所は東京都品川区北品川 2-30-28。 交通アクセスは京急線新馬場駅より徒歩5分です。七色香り本舗さんの出店場所は目黒川沿いの道路上になります。営業時間は2日が17時頃から21時頃まで、3日から4日は10時頃から21時頃まで。スタッフは前日親方です。天候の方がちょっと気がかりなんですけどね。親方からのメッセージによると、悪天候の場合は金曜日はお休みするかもしれません。土日は悪天候でも営業いたしますということです。イレギュラーが発生した際はこの動画のコメント欄、もしくは親方のツイッターで出店情報と中止情報両方とも確認できますのでフォローお願いします。以上が七色香り本舗さんの出店情報になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。この後は親方姉さんの未公開取っ手出し映像を流しますので、よろしければ引き続きご覧ください。それじゃまたお会いしましょう。ダブルサックスね、動きだ。辛いところになります。さあ、これは辛い、衝撃辛い、甘い辛いは好みで調合いたします。さあ、風味一番、香り一番でございます。さあ、さらに海苔の香り。さあ、人の辛いの気にしないから、もう一杯ね、辛いの負けだ。スペシャルサービスね、甘い辛いは好みで調合いたします。さあね、風味、香り、香りから風味で味わいましょう。秘伝の香りから江戸の香り、薬用のライトでございます。甘い辛いは好みで調合いたします。和製と日本のお品物でございます。ありがとうございます。風味、香りで味わいましょう。そんな娘さん、何ルーさんいくつ、まあ、30代なんで、そんな大きい声ちょっとびっくり。1000円です、ね、ありがとうございます。お母さんに付き合わされてここまでありがとうございます。はい、どうもありがとうございます。どうも、まあ、気をつけて帰ってください。どうもありがとうございます。どうもありがとうございます。大柄、さあ大柄になりますと辛口のナンバーワン。まずはこちらね、四国三品の名産物鷹の爪の純物にただいま混ざりました中辛、焼いた焼き唐辛子を加えてね、辛いところの辛さが大柄。さあ海苔が入って特製、これにごま、さあ山椒の香りを加えます。さあ大柄にはまず一杯、こちらもシングル、もういい気具合気を込めね、ダブルでいきましょう。ダブルのサービスね。さあ最後これに辛味を加えます。辛口、これが大柄。さあ作り置きね、作らせているものは一切ございません。お客様に合わせて完全調合中でございます。さあ風味一番、香り一番、まあ、各種各種の名産物でございます。甘い辛いはお好みで調合いたします。小出しで使って保存は冷蔵庫の冷凍室にしまっておいてください。朝夕の食卓の友でございます。さあ お後はございませんか、お兄さん。大辛で、はい、大辛山椒、山椒多めで、はい、さあ大辛で飲んで山椒多め。さあ辛口のナンバーワン、まずはこれまでです。山椒の名産物のものに焼いてね、素晴らしいお声で、あれ、こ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 れ、はい、甘い辛いはお好みで調合いたします。まあ、美味しくね、召し上がってくださいね。さあ風味香りで味わいましょう。さあお後はございませんか。大辛2つ、大辛2つ、はい、さあ大辛になりましょう。辛口のナンバーワン高松市のところに、さあただいま混ざってます。こちら中辛、焼いた焼き唐辛子を加えてね、辛口、これが大辛。さあ海苔が入って特製、これにごま、さあ山椒の香りを加えます。さあ大辛にはまず一杯、こちらもね、シングル、ご愛嬌込むね、ダブルのサービス。さあ最後これに辛味を加えます。辛いところで大辛、辛口になります。さあ風味一番から香り一番、さあ江戸の名産物から江戸風味、江戸土産七色。さあ甘い辛いお好みで調合いたします。さあこのね、鷹の爪の純物の辛いところ、さあただいま混ぜりました中辛、焼いた焼き唐辛子を加えてね、辛いところの辛さが大辛。さあ海苔の香りから磯の香り、これにごま、さあ山椒の香りを加えましょう。さあ大辛にはまず一杯、こちらもシングル、さあ、ね、お父さんの気持ちが入って、これダブルでいきましょう。ダブルのサービス。さあ最後ね、これもダブルダブルサービス。辛いところ大辛、さあ風味一番、香り一番、さあ江戸の名産物から江戸風味、江戸土産、さあ七色七味唐辛子でございます。甘い辛いはお好みで調合いたします。小出しで使って保存の冷蔵庫の冷凍室にしまってください。はい、じゃあすいません、先いただいちゃいますね。ありがとうございます。買えなかったからな。あ、そうなんですね。やっぱな、食卓ないとやっぱね、寂しいですからね。
ね。今日はまたね、元気で買いに来てください。ありがとうございます。ありがとうございます。場所当てて、この歩道橋のところでやってるんで。いつも買ってるから分かってる。ありがとうございます。ありがとうございます。どうも、毎度ありがとうございます。さあ、お兄さんは、辛さは。中辛の、はい、中辛。焼きおめ。さあ、この一般ご家庭大衆向けの辛さが中辛。さあ、ね、江戸時代徳川三百という4年の伝統、七色中辛。さあ、海苔が入って特製、これにごま。さあ、山椒の香りを加えます。さあ、中辛にはまず一杯、こちらもシングル。さあ、お兄さんの気持ちが入ってね、これダブルのサービス。さあ、これね、焼き多めに入れておきましょうね。さあ、たっぷり入った。さらにね、陳皮の香り。これがね、中辛焼き多め。甘い辛いはお好みで調合いたします。朝晩のお味噌汁からおしんこ、鍋物、煮物からまたうどん、おそば。何にかけても美味しく召し上がります。さあ、風味、香りで味わいましょう。さあ、麺の香り、七色でございます。さあ、お兄さん、お姉さんを。さあ、風味、香りで味わいましょう。中辛の柚子入りで。はい、一袋でいいですか。はい、さあ、ゆずりでいきましょう。作り方が変わります。山椒が入りませんからね。はい、ありがとうございます。冷蔵庫ね、しまっといてくださいね。さあ、まずはこちらね、四国讃岐の名産物、八草の木一本。鷹の爪のこちら、純物の辛いところから。さあ、尊い薬剤のみかん、これまた陳皮。磯の香り味わいましょう。これにごま。さあ、山椒抜かします。これね、朝の実から生の唐辛子をごまの油で焼きました。善光寺さんの名産物、焼いた焼き唐辛子が入ります。さあ、海苔の香りからこれにごまの香り。ね、柚子の味、香りを加えていきましょう。さあ、作り置きね、詰め合わせてるものはございません。お客様に合わせて完全調合中でございます。柚子ね、たっぷり入った。まあ、さらにね、海苔の香り、ね、陳皮の香り、まあ、甘い辛いはお好みで調合いたします。江戸の名産物から江戸風味、江戸土産。さあ、七味薬用ならでございます。サンドサンドの食卓のトップでございます。さあ、風味とね、香りで味わっていきましょう。製造直売のお品物でございます。美味しくね、召し上がってください。容器な小出しで使ってくださいね。1500円です、柚子入り。さあ、お兄さん、お姉さんは、辛さは中辛、大辛、激辛。大辛の柚子入り。大辛柚子入り。1500円ですね。はい、じゃあ、さあ、大辛になりますよね。これ、辛口のナンバーワン。まずはこちらね、四国讃岐の名産物、八草の木一本。辛口のナンバーワン、鷹の爪の純物に、尊い薬剤のみかん、陳皮から。磯の香り味わいましょう。これにごま。さあ、山椒が入りません。これはね、朝飲みから生の唐辛子をごまの油で焼きました。善光寺さんの名産物、焼いた焼き唐辛子が入ります。さあ、磯の香りから海苔の香り特製、これにごまの香り。さあ、ここに柚子の味、香りを加えましょう。さあ、作り置きね、詰め合わせているものは一切ございません。お客様に合わせて完全調合中でございます。柚子ね、たっぷり入った。まさにね、海苔の香り、ここに辛みを加えます。辛口、これが大辛になりますね。まあ、ご近所のお使い物用から遠いご親戚へのお土産物、贈り物、何に使うとも喜ばれます。さあ、七色の趣味、お客様に合わせて完全調合いたします。風味とね、香りで味わいましょう。秘伝の香り、江戸の香り、薬用七色七味唐辛子でございます。サンドサンドの食卓のトップでございます。さあ、風味とね、香りで味わいましょう。秘伝の香りから小出しで使って保存は冷蔵庫の冷凍室にしまっておいてください。需要、また薬用でございます。はい、じゃあかしらね、また買いに来てね。